9割が知らない白熊の雑学。白熊と呼ばれるホッキョクグマの肌は実は黒い。私たちが見ている体毛は白色ではなく透明。白熊の体毛は透明だが太陽光を乱反射して毛が白く見える。結果白熊と呼ばれているが、条件によって茶色になることもある。野生の白熊が狩りをした後の姿はかなり怖い。そんな白熊だが赤ちゃんの頃の可愛さは異常である。